J3 リーグ第20節 FC 相模原対セレッソ大阪 U23 両チーム選手の入場です。前半45分のキックオフです。エンド右から左に攻めるのがホームの FC 相模原。ここもニアサイドに来るヘディング、まだ中にボールがある。ここでようやくクリア、セレッソ大阪 U23。 キーパー丹野のファインセーブでした。ジオバンニ左利きです。ドリブルが得意なジオバンニ、自分で仕掛けて右足のシュート、ギレルメ、オフサイドはどうだ。最後はコーナーキックという判定です。見せたキーパーの丹野です。ここオフサイドありませんでした。完全にフリーという。最終ラインまで戻して組み立て直します。センターバックの林田低いボール、坂上前を向いて左利き、狙った坂上左足一閃、コンパクトな左足の振り、坂上2試合連続ゴール。セレッソ大阪 U23、 今日までシュートがなかったセレッソ大阪 U23、 ファーストシュート、地を這うような低空シュート、2試合で。ジオバンニから末吉、左サイドダイレクト、平石左足速いボール、キーパー弾いてこぼれ球、丹野がここもキャッチ。三沢から左サイド持っていって平石開いて待っています。野村との1対1、平石カットにしてきてシュートを狙った、コースに当たってこぼれ球、平石のシュート、こぼれ球、川上押し込みましたが、富澤からの大きな展開、ここやはり周りに味方の選手は寄らずにもう1対1を仕掛けさせます。そしてこれまで縦に多かった平石でしたが、ここは中にカットインをしてシュート、ちょっとアウトにかかって逃げるボールになりました。前からプレッシャーに行くジオバンニ、それをかわして中島ボールがつながって安藤からダイレクト、山田フリー、山田完全に相模原ディフェンスを崩しました。セレッソ大阪 U23 久しぶりのゴールです。山田実に11試合ぶりのゴール。そしてここで試合終了のホイッスル、セレッソ大阪 U23 2試合連続完封勝利。